大和フィールドテスター山本隆です。よろしくお願いします。今回は磯釣りの数ある魅力の中の一つ、大物、その大物の取り方についてお話ししたいと思います。まあ大物と言いましても、エリアによってはね、いろいろなサイズがあると思うんですけど、私のホームグラウンドの四国西南部では口太だったら50オーバーで、お腹ぐれだったら60オーバーが、まあ誰しもが認めるような大物っていうサイズになります。でね、その取り方をね、お話ししたいと思います。まず一番大切なことはこれ、自信のあるタックルを使うということ。まあ竿であったりリールであったり、まあラインもそうですし、自信がないとね、自分のタックルに自信がないと弱気になって取ることができません。でまずこれ一つね。あと大きな魚を取るには取り込み場所、自分がこう玉ですくう場所まで最初からイメージして釣り竿選択っていうのをすること、この2つにね、集約されると思います。でこれから口太グレーとお長グレーについてね、まあそれぞれ同じグレーですけど特性が違いますので、順を追ってお話しします。私がいつも大きなグレー、口太グレーを狙ってるタックルはロッドはモンスターホース口太 5.3 メートルをねよく使用しています。でリールはもちろん 3000XH モノコックボディのトーナメントのリールです。釣り方で言うたらね、まあ、最近主流の遠投で、まあ、釣り場によったらこう磯際が周辺が浅くて絞りだらけの磯、こういうところで釣ることもあると思うんですけど、案外ね沖の方でかけたグレっていうのは大きくても取りやすいんですよ。で取りにくいのは浅場、こうゴロタがあったり絞りがあったり、こう海底に溝がいっぱいあるようなところ、こういうところがねめちゃくちゃ取りにくいんです。でまず沖でかけた魚っていうのは浮きが引いたらもうロッドのパワーでグーッて頭をこっち向けて、あとはもうリールのパワーで巻いてくる。でしたらね、まあ50センチクラスでも結構素直に足元まで寄ってきます。で足元まで寄ってきたら、あとはもう丁寧にやり取りをしたら、寄ってくるまでに結構パワーが消費してるんでね、案外取りやすいんです。で難しい浅いところもう、まあ水深がまあ竿1本以内から1本半ぐらいですかね、まあ 7,8 メートルぐらいまでの水深の釣り場で、そこにまあこのようにね岩がいっぱい絞りがあるようなところ、こういうところはねグレの住みかになってますので、実は取りにくいけどこんなでっかいグレが潜んでいることが多々あります。でこういうところ釣るには一番理想的なのはできるだけ魚を走らせない。ですから釣り方も浮きを沈めずに浮かせて釣るというのが取るコツになります。で浮かせて最初の小さなあたり、浮きがプシュッと入ると思うんですけど、そこで竿を曲げる、あちょっと竿があります、浮きが引いた時に合わせと同時に竿を曲げる。で私はね結構ね、まあ、磯チャンネルとかでも見ていただいたら分かるんですけど、結構合わせが大きいと思うんですけど、それは早く合わせてるんじゃなしに大きく合わせて、合わせた瞬間にこの竿の5番4番バット部分にもう負荷を乗せてるんですね。でそうすることによってグレにとったらいきなり合わせられた瞬間にもう竿のパワーがマックスに効いてますので走られないんです。でこれがね大きな魚を取るコツだと思います。でまあそうするには、あ釣れるかなと思ったらちょっとこう巻いてきて、穂先から浮きまでを、まあ、一直線に近いような状態にしておいて合わせる。で合わせた瞬間に胴に乗せて魚を走らせない。これだけでね取れる確率がねぐっと上がると思います。でこの時にねできたらハイギアのリールが有利です。では次はオナガグレ。オナガグレはねこれもモンスターホースオナガ、5メーターと5メーター30ありますが、場所によってね使い分けています。まあ、磯際周辺とか
まあ、足場の低い磯では5メーターを使うことが多いです。で、まあ、足場が高かったりちょっと流れを狙うような場合は、まあ、ちょっとでも長い30センチ長い 5.3 メートルを使用しています。リールはねやっぱりこれ 3000XH。 長グレで一番皆さん悩まれると思うんですけど、まずは針。針はね非常にね僕もねいつも悩んでます。まあその釣り場のグレの釣れ具合というかグレの動き修正によって針は使い分けています。まあ、私の行くエリアで四国の西南部、高知県の沖ノ島とか鵜来島は巻き絵を巻くとグレがわーって浮いてきて巻き絵だけ食べて刺し絵は食わない、まあ、こういうエリアなんですけど、そういうところは、まあ、グレが刺し絵を加えた瞬間そこで合わせるような感じでないともう見切って吐き出してしまうんですね。で、まあ、こういう風な釣り場では針は、まあ、8号とか、まあ、小さくても7号ぐらい 7.5 から 8.5、9 ぐらい大きめの針を使って加えた瞬間に掛け合わせるような、まあ、そういうイメージでやってます。で逆にね、愛媛県の中泊とか武者泊、まあ、そういうところはね棚が深いんです。竿1本半とか2本ぐらいの棚をね浮きを沈めていって狙うんですけど、まあ、そういうところでお長を狙う場合は10号の針使っても60センチのお腹って口がでかいですからね、もう 深場を狙うと丸飲みされてしまいます。ですからあえてそこは大きな針を使わないで、7、8、6、7、8ぐらいの小さめの針、これを使って飲まれるけど合わせた瞬間に口元まで出てくるっていう、そういう風なイメージでねやっています。で針は掛け合わせる時、まあ、高知県みたいな掛け合わせるような釣りの時はパワーマルチ7、8あたりを使います。で沈めていって飲まれたやつを口元にかけるようなイメージで釣るときはキープの6、7、8を使っています。でマルチとパワーマルチとキープっていうのは同じ8号でもこう針がこうあってこの懐曲がってる懐の幅がね全然違うんですよね。キープの方が懐が狭くて飲まれやすいけど口元まで滑ってきやすいような形状になってます。でマルチの方は逆に懐がこう広く掛け合わせやすいような形状になってます。まあ、そういう風にね針の形状とか大きさでエリアによって使い分けています。では今度はねオナガグレの取り込み方、これはね全国いろんな釣り場でね、まあ、離島であったり四国だったり、まあ、釣り方とか変わってくると思うんですけど、まあ、今回は僕の一番ホームグラウンド愛媛県の中泊の釣り場の、長グレの取り方を紹介します。まあ、中泊といってもねエリアが広いんでね場所によっては多少釣り方とか違うんですけど、大体お長グレ沖でかける、ちょっと沖に潮目がいってるなとか沖に流れがこう引かれてるなっていうような時沖を狙うと思うんですけど、沖でかけたオナガグレは足元に突っ込んでくるんですよ。もうでかいほど足元に猛烈なスピードで突っ込んでくる。だからね僕も最初の頃失敗してたんですけど、沖でかけるとあ来たと思ってビューって溜めるでしょ。確かにね竿はねギューって溜まるんですよ。あれ大きくないんかなと思ったら違うんですよ。オナガグレは手前突っ込んでくるから寄ってきてるんですよね。だからどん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 そこに潜ってるんです。だから竿はそんなに曲がらないですけどグレはめちゃくちゃ泳いでるんですよ。でそれでよく切られたんですけど、ある時ね分かって、それからね沖でかけたらあこれオナガグレと思ったら竿を思いっきり曲げた、あとはもうリールを巻きます。相手がオナガグレが突っ込んでくるスピードに負けないように巻きます。そうするとオナガグレが際に突っ込んだ時、まあ5メートルの棚だったり巻きが遅かったら10メートルになったりします。で足元までオナガグレが寄ってきた時のこの自分と魚の距離が近いほど取りやすいんですね。もう10メートル潜られてたら海底に近いですから、もうほぼオナガグレの勝ちになります。ですからね瞬間合わせて巻き取る、この時のリールはやっぱり口太と同じでハイギア、
まあ、100センチ以上が絶対おすすめです。しかもパワーのあるやつね。10メートル、15メートル大きい、まあ20でもちょっと遠くで浮きがプシュッと入った時、竿を大きく曲げて、まあここに乗せる感じですね。これだけでは手前寄ってきてるんで、そんなに竿に負担はかかってません。ここでリールを突っ込んでくる分、そのスピード以上にリールを巻きます。こんな感じ、巻いて巻いてです。で足元まで来て止まって、ようやく竿がギューッと曲がり込んで、そこからブーンと伝わってくると思うんですけども、まあ、その時やり取りは必ず腰だめ、まあ、口太くれで 1.25 ぐらいの竿の時はね、こう片手でやり取りできますけど、魚が大きくなると重たいし、竿がちょっとこう折れぶれてしまうと相手に隙を与えて走られるんです。ですから腰で溜めて竿を固定して、できたら僕は握ってる右手の上から左手をこうより安定させてギューッと溜めてます。で巻ける時に1回転ないし2回転巻くぐらいで、焦らずにじっくりじっくり魚をこう横に泳がせながら浮かせてくるようなイメージです。焦ったらね、絶対ダメですよ。もう浮いてきたからと思って、ああと思って玉取りに行ったら、玉を取る時こう竿がぶれるので、よくバラす原因になります。完全に浮かしきってから落ち着いて玉を取ってすくってください。これだけでね、ゲットできたようなもんです。グレの大物について、まあ私なりにね、取り方のお話をさせていただきました。参考になったでしょうか。いよいよグレ釣りシーズン本番です。皆さんもぜひこんな夢のサイズにチャレンジしてみてください。